もし生きているならば会わねばならない。ジャリから生存を聞かされた二人の兄のうちの一人、暗殺権である北斗神拳を医学に生かそうとした男、北斗神拳伝承者ケンシロウが最も尊敬する男、もし生きているならば会わねばならない。ケンシロウはジャギの町を離れ再び旅に出る。一子相伝の伝承者として伝承者争いの決着をつけるため、そして病に苦しむ何百何千もの人々を救いたいという、その男の夢を間近で見るために、その男の名は時と言った。私は北斗神拳を医学の一つとして生かしたいのだ。俺は会わねばならん。特に時、あなたには第5話、乱を呼ぶ星。立ちはだかる敵にはこの剣で応えるのみ。奇跡の村を知ってるかい？触れるだけで病を治してしまう救世主がいたって話さ。触れるだけで、やはり生きていたのか、ポキ。Let's go!
Thank you.